はいどうも、お疲れの道です。キャタです。新井です。今日はちょっと違う雰囲気の場所にやってまいりましたけど、なんと本日、お茶カル初コラボです。こうやってね、今日ヒゲ、バーマー、タラボクシブみたいなね、ちょっと画角がね、だんだん汚くなってると。ね、今日は、ね、すごいスペシャルなゲストに来ていただいてます。おそれでは登場していただきましょう。JPCO さんです。JPCO 代表の久保田千秋です。オーボエの藤田ゆりやです。JPCO ビオラの宮川慎一郎です。お願いします。すごい。すごい。ファンだからね。そうなんですよ。自分たちが YouTube 始める以前からファンだったんですよ。夢のコラボという感じなんですけど、JPCO さんっていうのはどういうチャンネルの方なのかっていうのを、まあ僕からちょっと説明させていただきます。あなたが説明する。サントラとか、まあ、劇団とかっていう音楽で、サウンドトラックっていう名前になっちゃってるけど、よく聞いたら、いや、これは表に出るべき音楽でねっていうふうに思って、普段だったら脇役として見られちゃうところにスポットをあえて当てて、そう動画にしてるっていう感じ。そう概要欄こう盛りだくさんになってる。今概要欄開く時間設けますんで今ちょっとねいい感じの雰囲気なんですけど、今日はね戦争ですよ。お茶カル対 JPCO。 どうですか、そういうことして。本位ではもう登録数何倍何倍いやいや何倍だ。10倍以上。お茶カルも音楽界の端くれとしても尖っていかないといけないから、 JPCO に踏み台にすぐ切る。それはユリアが許さないよね。ちょっとそれはバチバチになってきたよ。楽器でスタイロドキドキワクワクゲーム。ということでね、もうルールは分かったと思うんで、それが一人目やります。楽譜に言葉ってついてるじゃないですか。ドルチェとかエスプレッシーボとか、あれね、日本人だったら他の国の言語で書かれてよくわかんないじゃん。だって僕たち日本語喋ってるの。じゃあ日本語でどう表すかって言ったら、ドキドキとかワクワクとかさ。だからやっぱね、そのドキドキとかワクワクとか、それをね伝えていかなきゃいけないんですよ、表現者として。それをどれくらい伝えられているのか今日は競っていこうと思う。で、まあお互いの音楽を一番聴いてるのって誰かって言ったら、同じグループのメンバーだと思うんですよ。だって、リュウジの演奏あんま聞いたことないですよね。皆さんないです。でも僕結構聞いたことあるんですよ。自分の演奏とか聞いたことないですよね。ないですね。ないですね。YouTube でしか見ないですよ。ああ、そうですね。JBCO では見ますし、あの、山口さんとのアイコンとか。そうやな。だからね、メンバーの演奏だったら何を伝えたいとかだったかっていうのが伝わると思うんですよ。だからそれをね、伝える力っていうのを、JPCO さん対お茶のお湯。トリオ競っていきたいと思います。じゃあルール説明いきましょう。僕と宮川さんはオノマトペを考える人に回ります。あとは進行力で4方で演奏&回答をしてもらいます。で、僕たちが考えたオノマトペくじ引いて、例えば私はドキドキですって言ったら、楽器の方に行きまして、ドキドキを表す演奏をしていただきます。で、それを聞いてる3人がドキドキと書いてくれたら、それがそのままポイントになります。で、自分が弾いてる時は1人だけ回答者が回答席にいるんですよ、同じチームのメンバーが。で、その人が当ててくれたら、なんと3ポイントだから、自分のメンバーに当ててほしい。だからそこで絆のね、力が試されるわけです。罰ゲームですね。負けたチームはチームに3つわさびシュークリームを1組と。やばい負けなきゃいい話だ。負けなきゃいい。それではゲーム開始。パフパフ。よろしくお願いします。お願いします。ここは一応審判兼解説みたいな感じ。そうですね。僕たちはだってもうゲーム中はすることないですからね。まあ、ただそのメンバーに伝わりそうなオノマトペとかあるかもしれないからね。キャタとリュウイチだったらここは伝わるだろうっていうね。でもまあ最初ね、タイトルコールでドキドキワクワク言っちゃってるんで、もうそれは入れますね。じゃあワクワク書きます。ワクワクミシミシえ、おのズキズキ。ユリアさんが大声だから、ユリアさんにしかできない技法とかあると思うんだよね。ああ、スパスパって言うよ。6人中1人しかいないっていうのはね、ヒゲなんだよね。ヒゲヒゲだな。あ、じゃあ6人中1人しかいない、もう1個持ってたわ。チビチビ。おい、ネモネモ。ねえ無理です。パチパチとかいいじゃん。ガンガン。ちょっとニヤニヤ。ボエボエ。
空耳空見る。見って書こうとしてこれでいくしかない。空耳だからさ、そうだ耳でさ、空耳で行こうとしてる。空耳だったらダメだ、なんか空耳だったらダメだ、ね。おーい。いや、にゃぺんな、にゃぺんのだな。何でしょ。ズピーのキャキャウータンバンド。おーい。おい、絶対無理じゃん。ダメよ。やってください。じゃあこれちょっと演奏して。ズピーのキャキャウータンバンドはわかるやん。ズピーのキャキャウータンバンド。じゃあ、ズピーのキャキャウータンバンドね、つって。よし。この、18個で。じゃあ、綺麗に半分こに折りましょう。うわ、これ弾くの楽しいんだろうな。席替えの時思い出す。一回さ、ちょっとさ、訓練弾いてみよう。弾いてみよう。スパスパ。あズッピーのキャキャ歌うんだ。てれん、なるほどね。何はい、OK です。俺が当てたら3点なの。これむずいって。まあまあ全然考えてない。これまず斧を、これ一番上ね。これはどうしようかな。9時の嫌なところよね。そう、急にこういうの出ちゃうから。おい、早く行けよ。証言だからね。そう、証言だから早く引き。ここのもう始まってるから。あ、そういうこと。これもう表現だから。あ、なるほどね。え、表現だから。最初の意味深な表現だからねっていうのもきっとそれに含まれてるんだろうから。わかんない。え、でも雰囲気的に造語なんでしょ、多分。基本造語で。え、基本造語絶対わかんないじゃん。もう一回やって、もう一回やって。あ、もう今はもうやってます。え、え、じゃあ違う。じゃあ違う。今もやってます。動揺、今もやってます。動揺してんじゃん。とりあえず書いてみました。おでもこれをどうやってオノマトペで表現するんだろう。僕たちオノマトペって知ってたかな。オノマトペ知らんない。パンダの名前つけてたかもしれん。シャンシャンとか。じゃあ、ゆりやさんからお願いします。そわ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 。おお、スイッ。オノマトペ力高いな。スイッスイって感じだったかな。まねっこまねっこ。そりゃでもその感じは。でも真似だとタタッタタタッタって弾くと思うから多分違うんだけど。全員正解です。まあそれね、さすがにね。じゃあちょっとヒントといったあれですが、うん、宮川さんあっち行ってもらいます。あ、そういうことだよね。わかんない、わかんない。この状態でもう一回演奏していただきましょう。はい、どうぞ。もういいよ、分かったから。もう全部、多分全部だと思います。全部が？ああ、絶対合ってる。ゆりやさんお願いします。さっきのミラミラをヒントに。あ、私もミラミラでミヤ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 。ああ、ミヤの真似してるからミヤミヤ。正解はミヤミヤです。すごい、すごい、すごい。ミヤミヤって何。やばい。すごいじゃん。すごい、すごい。ちょっとお茶が入れるかもしれない。入れる、入れる。これが多分中くらいです、難しさ的には。聞いてくれ、俺が聞いてくれ。
お反応が良さそう。みんなが聞いたのかな。ちょっと私これちょっとポイントかかってんだけど。三ポイントかかってますか。二人も頑張ってね。頑張って。もちろんもちろん。あれか。上がったね、2音目が。じゃモーションも欲しいっす。何しゃがんでんの。一緒にしゃがむ。やってみないと下ろしてる。一旦書いてみよう。はい、それではキャタ君からいきましょう。いきます。ぽよぽよ、とりあえず様子見でシクシク。やっぱりしゃがんでたっていうこともあってカエルなのかなって。あ あ, あ全員正解です。え、てか得点もやる気ある。ほんと目がマジすぎて。ごめんまたちょっと宮川くん紹介しよう。見た目で分かりやすい人で言ったら俺じゃないよね。え、あ俺以外。いいですか。じゃあいいですよ。まさか、もう一回お願いします。多分俺に向かってやられてるなってことだよね。ヒゲでしょ。ヒゲヒゲチビチビ。それひどくない。確かに。でもさ、しゃがんでたよね。さっきしゃがんでた。しゃがんでた。絶対そうじゃない。お前、俺や。悪口言われた。悪口言われた。だって音程もそうじゃん。音程じゃあ僕たちはポーカーフェイスしてるから。どうしてそんな面白いからできる。全員一遍にどうぞ。せーの、チビチビチビ。大正解。やったー、みんなでいいよ。みんなでいいよ。おーい、ごめん、当てた。やばい、やばい、嬉しい。やばい、負けつね。でも1点だったらまだ全然あるからね。1点差だ。いや、1点差全然ある。お前、たったの1点差だから。キャダ、お前にかかってるかな。うわく、むずいの引け。めっちゃむずいの。ゆうち頼むよ。めっちゃむずいの引いて。お。なんかさ。絶対むずいじゃん。でも反応薄いな。でさ、やっぱピアニストってこういう時さ、有利なのよ。表現が。あー。これしか聞こえない。これマジで。あ、確か私ももうこれしか聞こえない。お前は負けなんてない。医者も負けなんて嘘さ。これも簡単じゃん。あーやったよかった。かわいい、かわいい、かわいい。せーの、キラキラ。あーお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 ー。やば、ここに来てた。いや、4点取んないと千秋さん。おえ、でも可能性としては難しいの。あの、一番いいの引かれちゃった。やばいやばい。あの、単純にユリアさんが間違えた時点で負けです。え、ちょっと待って。確かに、確かに。俺らさ、やばい、ふざけようぜ。え、それだけですか、演奏は。千秋さんとユリアさん、シュークリーム頑張ってください。